松並由衣です。さあ今日はもう飲みに行きましょう。作物ができてるね。農園に行きますか。プレゼントが届いてるよ。そういえばさ、はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画で行こうです。スターホースポケットを始めていきましょう。前回、カサケ勝利いたしましたが、どっからどうするか。ねえねえ、いい感じだね。飲みに行くの？あ、聞き違いですね。まあまあかな。元気だね。スタートもいけるんですよね。普通にシーマークラシック行くけどね。はい、何です？食根性もいいですね。クエスト達成、やったね。はい、何です？これがベストバー体重486キロ。そういえばさ、何がいいのか。スピードだよな、やっぱり。いい感じだね。さあ本番の週。今週はレースがあるよ。状態はいい。元気だね。超大根でした。はい、何です？さあ行ってみましょう。一番人気だね。 1.4倍、一番人気。ただいまより投票受付を開始。セントニコラスアビー、ゴールド、シルバーのシウス・デ・セーグルなどに出資ついてますね。さあ前走はダートあったから当学
芝ではどうか見ていきましょう。ドバイシーマクラシックです。今年のドバイミーティングも残すは2レースのみとなりました。ドバイシーマクラシック、さあ準備が整いました。ドバイシーマクラシック2410メートル、まずまず揃って飛び出しました。果たして何が行くのでありましょうか。ボールドシルバノがかわしていきました。その外にシリウスデゼングル、それからワーブーバー、11番キャバルリーマン、トレジャービーチ、そしてもう一頭2番シムラーン、最後もですね。またソングクラフトでやります。セントニコラスアビーがその後ろ、外から1頭ヤッカルベリー、その内からはビーツンアップ、そして1番人気のカタノキッチェム、なかなかいい感じ。もう一度前の方でやりますが、ボールドシルバノが先頭です。第2コーナーから向こう流し、外を通りまして9番シリウスデゼングル、1番マーブーバー、その後ろでやりましょうか、キャバルリーマン、そして5番手に2番シムラーンでやります。その外からは4番トレジャービーチ、そしてその後ろから7番ソングクラフト、そのうちにセントニコラスアビー、そしてその外にヤッカルベリー、それからもう1頭5番ビーツンアップ、カタノキッチェム、しんがりからレースをしています、もう一度整理しておきましょう。ボールドシルバノがレースを引っ張るようになりました。外を通ってシリウスデゼングル、そしてその後ろから1番マーブーバー、それからもう1頭キャバルリーマン、そして5番手に2番シムラーンでやります。これと一緒にトレジャービーチ、この辺りちょっと離れている7番ソングクラフト、ビーツンアップ、徐々に差を詰めます。内を通ってセントニコラスアビー、さあ第4コーナーだ。場内が騒然としています。場内が騒然としています。オレンジの帽子、シリウスデゼングルが先頭、やっぱり来た、カタノキッチェム、やっぱり来たという感じ、先頭、エリエト、シリウスデゼングル、さあ、ここから伸びていくか、このままで行くと大波乱になるぞ、カタノキッチェム、懸命に追う、このまま粘れるか、マーブーバ、カタノキッチェムも差を詰めてきている、しかしびっくりだ、なんとなんと、マーブーバが1着、差し届かない。よく頑張った。偉いぞ。一着、一番、二着、二番、三着、八番。正直来たはずなのかもしれない。しました。馬がレースから帰ってきたね。さて、勝てるのね。いい仕上がりだね。嬉しいか。よしよし。はい。何です？コマーザ勝利したんですが、ドバイシーマクラシックはさ、はい。何です？3着に終わりましたね。ちょっと嫌な流れ。はい、ということでドバイシーマクラシックも壁を打ち崩せませんでしたね。果たして大丈夫なのか。
安になってきます。というわけで、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。